やはりここか。この部屋、生徒会室？奴の目的はわからないが、学生の僕にとって最も馴染み深い場所だ。それと夏原先輩と。また妙な嫌がらせをするにはうってつけってことか。どうしろ、大丈夫？正直に言えば全く大丈夫ではない。またさっきのように無様に取り乱す可能性もある。だがそうなった時は君たちが殴ってでも正気に戻してくれるんだろ。だがそうなった時は君たちがパーで正気に戻してくれるんだろ。あ、ちょっとマイルドになった。とにかくだ、以前のように覚悟はできてるだなんて調子のいいことは言えない。だからといって逃げ出すのはごめん被る。そんな程度の心構えだ。それでいい。我が輩たちだって似たようなもんだ。うん、怖いのはみんな一緒だよ。エルが言っていたように誰かが進めないときは別の誰かが支えればいい。単にそれだけの話だ。ありがとう。では行こう。エルを助け出し、僕の過去と決着をつける。明らかにやべえ雰囲気だな。みんな、あれ！エル！ようこそ諸君。無事たどり着けたようで何よりだ。何度も同じことを言わせるな。お前は一体何者なんだ？ようやく全てを思い出したか、藤四郎。己の犯した罪を。あれって、藤四郎さんにそっくり。もしかして双子なわけないよな。ああ、まさかこいつは藤四郎のシャドウなのか。さあ、感動の対面だ。ようやく会えたな、私よ。すべて思い出したんだろう。婚約者の言いなりとなり、自我のない傀儡となっていたことも、くだらんエゴで母を連れ出しその果てに死なせたことも、学園の英雄を気取った挙句憧れの人間を絶望の淵に叩き落としたことも、すべてお前が目を背けていた罪だ。なあ、そうだろ。黙れ。だがな、藤四郎、正直なところお前には同情している。今お前が苦しむのも全ては夏原エリ、そしてその夢の残骸であるこいつの責任だ。あの野郎、エルに何する気だ。やめろ。彼女に手を出すな。手を出すな、手を出すな。だと、また嘘をつくのか。お前は本当はこの女が憎かったんだろう。くだらん思想を掲げる全ての元凶が
私はお前なんだから。だが喜べ私よ、その願い叶えてやろう。もう気づいたんじゃないか、東四郎。この女のせいでお前はずっと苦しみ、傷ついてきた。こいつはお前の消せない呪いなんだよ。ここはどうなってんのこれ。そろそろ理解しただろう。うつむくだけの日々、従うだけの人生、それが誰のせいなのか。やめろやめろ。今度こそ間違えないようにしないとな。さあ、お前の心から永遠に消し去るんだ、夏葉。ああ行くぞお前ら。え？意気込んでおいてこのざまか。ここまで見事に引っかかるとはな。くそ、背後に忍ばせてやがったか。我ながらなんてざまだ。夏の挑発もこのためか。一生の不覚。さて、東四郎、もはや頼みの綱もいないようだぞ。信念、美学、くだらん言葉でいくら心を麻痺させようが無駄なこと。ほら、もう酔いも覚めただろう。隠していた恐怖と痛みを思い出せ。思い出してじっくりと味わえ。革命の象徴が朽ち果てるその瞬間を。おとなしくそこで見ているがいい。革命の火種はここで死ぬ。取れ、投資郎。無駄なんだよ。こいつはもう戦えない。さあ、最後の仕上げだ。喜べ、東四郎。これでもう二度と愚かな過ちを犯すことはない。死ね、夏原絵里の残骸め。私はもう戦えないけどね、君には後悔しないでほしい。え？さっき倉野さんが来たんだ。倉野？あの相談に来た。彼女すごい謝ってた。
今回のことかなり責任感じてるみたい。バイトの件も学校に自分から話したらしい。最初からこうすべきだったって。やはり僕らの行いは。けどすごい感謝もしてた。あのまま何もせず仲間に脅されてるよりはずっと良かったって。立ち上がるための手を差し伸べてくれて本当にありがとう。だってさ、どうしろ、これは彼女の、私のエゴだ。これが正しかったとは言わないけど、あの日立ち上がろうとした意志は決して間違いなんかじゃない。私はしばらく一緒に戦えそうにないけど、君があの日を、あの意志を後悔しないでいてくれるなら、いつか必ず私ももう一度立ち上がって君に追いついてみせるよ。夏原先輩、さっきも言ったけど俺は私のエゴだ。無理強いはしない。辛いなら忘れてもいいけど、君ならいつの日かきっと。託された思いはまだここに残ってる。だから、だから立て、どうしろ、立ち上がれ。何をしているんだ、東四郎。なんて顔をしているんだ、私を。そうじゃない、そうじゃないだろうが。お前はその女を殺すんだよ。腐ったエゴをばらまく、その元凶を。お前だって言ってたはずだ。一時の感情に流されて戦ったって、あがいたって、結局苦しむだけなんだよ。だから彼女を殺すべきだと。そうだ、その通りだ。私よ、今からでも遅くはない。奴を殺せ。だってそうだろう、全部奴が引き起こしたことだ。挙句の果てに後悔するなだと。バカも休み休み言え。この女はくだらん自己満足に陶酔するため他人を地獄に引きずり込む狂人。
せ。うるせえ。お前の言葉はもう僕には届かない。そうだ、私は、もう覚悟が決まったみたいだね。あらゆる苦痛はあなたの心を惑わせるけれど、紡がれた火はいかなる逆風でも消えはしない。もう一度ここから始めよう。我は何時何時の前呼んで私の名を。エルネスト。もしかしてあれ？違いねえ、ペルソナだ。撃ち抜け、エルネスト。僕はナス、革命を、僕自身の革命を。共に残念だったな。行こう、ぶっ飛ばしてやれ。手早く片付けるよ。蹴散らすから OK。 それが敵撃破を確認。いいかい。よし、行かせてもらう。僕の番だな。折れぬ覚悟、外しはしないぞ。
くっ。いいぞ。よし、行くぞ。やるよ。さあ、行くぞ。決意を示す。撃ち抜け、エルネスト。グラッ。さて、行かせてもらう。よし。この状況は。やるよ。すごいいいと思う。行きます。チャンスは逃しません。手早く片付けるよ。警告はなしだ。そうだ。ふざけやがって。いいぞ。ここで増援か。けどやるしかないぞ。この状況やるとするか。ナイスカバーだ。テルソナ、どうだ。残念だったな。行かせてもらう。頑張るね。爆撃撃破。いい調子だよ。やるよ。よし。ちぃ、終わりだ。しまった。敵の増援、しんどいけど頼むぞ。さて、僕の番だな。折れぬ覚悟、当たれ。なに。なんだこれは。なんだこの状況は。ずいぶんと余裕がなさそうじゃないか。得意の煽りはどうした。いい気になるなよ、当主。私自身で潰せるなら過去によって滅びるがいい。消えた。反応はまだ近くにある。みんな油断禁物だ。地面が揺れてる。いや、これは。利用し傷つけ。どこまで愚弄するつもりだ。お前だけは絶対に許さん。力を貸してくれ、怪盗団。
よし、あんなの見かけ倒しだからな。しっかりとチャンスを探るぞ。さすがジョーカー、いい隠れ方だ。いいぞ、そこで安全そうだ。頑張るね。いいぞジョーカー、敵にヒット。いいぞ、そこで安全そうだ。行かせてもらう。ノワールの銃撃がヒット。いいぞ、いいぞクロー、そこで安全だな。僕の番だな。命中。いいぞクロー、やるな、東四郎。いい感じに隠れてる。直撃。やるな、東四郎。お前の死ねで。完璧な回避だ。狙い通り。完璧な回避だ。狙い通り。完璧な回避だ。狙い通り。この状況は。ナイスジョーカー。そうだな。シーザージョーカー。敵にヒット。ケバヤと片付けるよ。ノワールの銃撃がヒット。いいぞ、いい位置取りだ。この距離なら外さないよ。行くぞ命中。いいぞクロー、やるな東四郎。いい感じに隠れてる。直撃。やるな東四郎。やばいぞ。やるとするか。行かせてもらう。行きます。爆発しちゃえ。敵を撃破。返せ。もっとやれ。撃ちます。敵を撃破。ノワール、もっとやれ。ノワール、そこなら大丈夫そうだ。やるよ。直撃。よし、さすがノワールだな。当たれ。いいぞジョーカー。行かせてもらう。敵にヒット。僕の番だな。彼女と共に。うまく隠れてる。東四郎の銃撃が命中。これはいい感じだ。やるなクロー。ナイスカバー。感謝する。いい位置取りだ。銃を使う。うまく隠れてる。クローの射撃がヒット。さすがだ。東四郎の銃撃が命中。これはいい感じだ。ジョーカーの銃撃がヒット。いいけどよ、何がどうなってんだ。ちょっといろいろ整理が必要そうね。なら私から説明するよ。できる範囲でだけど。何か思い出したの？うん、私は東四郎の心その心の象徴って言えばいいのかな。人間の心の中じゃその一部がさまざまな形をとって現れる。シャドウ、ペルソナ、認知存在、どれも本人の心の産物だ。だがお前はその全てに当てはまり、どれでもないような。うん、でもさっきは完全に東四郎のペルソナだったぞ。そして今は間違いなく俺たちの知るエルだが、私が君たちの知る存在と同じかはわからないけど、とにかく私は東四郎の心の核を担うもの、そしてそれを守るために生まれたんだ。守るって誰から？マリエや
士がきっともっと大きな存在。それが何かはわからないが、ここまで散々精神的な嫌がらせをしてきたんだ。僕がこうした力に目覚めると都合が悪い存在だろうな。なんだ。黒幕登場ってわけか。そう怯えることはありません。愛しき人の子らよ、我が名はサルマエル。人を慈しみその命を庇護する者。何やら聞こえのいいことを言っているわ。お前を全ての元凶と見ていいんだな。元凶、そなたらのためならばその呼び名を甘んじて受け入れましょう。すべては愛しき人々、迷いし子羊らを守るため。我は人の子らの平穏を願う心、最悪への防衛本能から生まれし、すなわち争いの火種を生みし、変革の意志を排除し、人類に平和をもたらす存在。すなわち自ら戦乱の大火に身を投じんとする哀れな子らを救済する存在。くっさん、まどろっこしい言い回ししやがって。どういう意味か全然わかんねえっつーの。理解が及ばぬのであればそれで構いません。もとよりこれは一方的な庇護、ゆえに我はもとよりそなたらと争うつもりなどありません。サルマエルと言ったな。ならなぜわざわざここに姿を現した。これまで散々裏から道志郎の心を壊すため躍起になっていただろう。それをここに来て私たちの目の前に現れたのは、お前にとって何か不都合なことが起こったからなんじゃないのか。口を閉じなさい、戦火と災厄から生まれし移民をよ。ですが守るべき子らが今まさに道を踏み外さんとしていることは事実。示しましょう、救いへの道しるべ。そして受け入れるのです、平和へのいざないを。どういう、そなたが今しがた手にしたその力、それは人を破滅へと導く狂気の仮面。ですが力の抹消を願うのであれば、我がそれを叶えましょう。そしてこの場所での悲劇の記憶も忘れ、再び元の居場所で生きるのです。つまり藤四郎さんが目覚めたペルソナの力を捨てれば、この世界での記憶もなくして現実に返すってこと？さよう。そしてその対象はかの者のみにあらず、そなたら全員にも
救いの道を与えましょう。かつて神にも抗いし逆賊たちも我が世界の中で理解をしたはず。調和なき主に主張をかざし戦いの戦火へ身を投じることの愚かさ。あれは焦ることはありません。今は仮初めの美酒に酔っているため、真なる答えは別の場にて聞くことにしましょう。おい、何勝手に。うわっ、聞いやがったか。話の通じねえやつだぜ。要するに戦うことを諦めて降伏すれば現実に戻すってことだよね。まあそういうことっぽいな。サルマエル様のお慈悲パネー。確かにむちゃくちゃな言い分だったけど、ここまでのことをやってのけたのは事実だよ。あれが何かはわからないけど、力自体は本物だと思う。エルがそんなこと言うなんて珍しいね。確かにね。ちょっと弱腰になってるのかも。それに奴が言うにはこの戦いの元凶は私。飲みにするわけじゃないけど、何も思わないってわけにはいかないよ。ヘイヘイ。そう、ヘイヘイ。ヘイヘイ？どうしろ、私は真面目に。あのデカブツと会って随分と塩らしくなったじゃないか。なら奴のありがたい慈悲とやらを受け入れるのか。別にそういうわけじゃ。果たしたい思いがあるのなら、傷を負う覚悟をしてでも前へ進む。君や君たちが教えてくれたことだ。その様子じゃ藤四郎の答えは決まってるみたいだな。ま、そうだよね。あの程度で心変わりするほど私ら人間できてないし。うん、これまでの全部を捨てることが救いだなんて私もやっぱり思えない。それを良しとするのであれば、俺たちは今日まで怪盗などやってこなかった。それはこの世界で過ごしてから、いや過ごすことでより強まったと言えるか。僕に目覚めたこの力がどういうものなのかは正直わからない。だが一つ確かなのは、君は僕の中にいる勇気そのものだ。神様もどきが何を言おうが、それだけは絶対に揺らがない。うん、ありがとう。んだよ、どうしろ。言うようになったじゃねえの。けどこれでどうすべきかは決まったんじゃないかしら。じゃあ最後はリーダーがまとめてくれ。ジョーカー君、君にも世話になったな。最後まで頼りにしているよ。一緒に戦ってくれるか。これほど心強いことはないな。んじゃあ早速あの猿野郎をぶっ潰しに。って肝心のあいつはどこ行きやがったんだよ。上って言ってもこの音は。はあ、
ごきげんよう、皆さん。ラベンツァ殿、なぜラベンツァ殿が空になって汽車からここへ。落ち着きなさい、モルガナ。知り合いの人？喋る猫から青い子供まで、こういう関係が広いな、君は。そこのもの、妙な言い方はしないように。いえ、余計な話は後にしましょう。あなた方には目指すべき場所があるご様子。その意志が変わらぬというのであれば、手助けいたしましょう。この部屋が形を変えぬうちにご決断を。部屋？ってことはこの汽車、まさか。ええ、これもまたベルベットルームの形の一つですが、不安定だったありようがなぜこのような形を成したのか、はっきり言って私にも分かりません。いろいろと言いたいことはあるけど、細かいことを考えてる場合じゃなさそうね。夜空を駆ける銀河鉄道で決戦の地へ乗り込むか。悪くないな。少し汽車全体のフォルムをスケッチさせてもらっても構わないだろうか。構います。さっさと乗ってください。じゃねえよ。ほら、さっさと行くぞ。それじゃ出発進行だね。おお、トウシロウ、あれやってくれ。ポッポーってやつ。言っておくが、汽笛は口で言うものじゃないぞ。そこはノリでさ、一回だけ。ポッポー。なぜ君が。また一層賑やかになりましたね。あなたが宿す力はつながりによって育まれるもの。こたびの出会いによってトリックスターはさらなる成長を遂げたのやもしれませんね。出発いたします。空に投げ出されぬようご注意を。